ヒュンダイクーペはかつて現代自動車が生産していたクーペ型乗用車である。本校では1996年から2008年まで2世代にわたって生産されたモデルについて述べる。いずれもハッチゲートを持つサンドアクーペで前輪駆動のレイアウトを取る。ヒュンダイクーペは輸出名で本国の韓国ではティブロン、ティブロンタービュランス、トスカーニを名乗るなど シムケチによって名称は異なる。日本では2代目がヒュンダイクーペの名称で販売された。このヒュンダイクーペが登場する以前、1990年から1995年まで、ヒュンダイはスクープというエクセルをベースとした 1500cc クーペを生産していた。この車両は地域によって異なる名称が与えられている。主な地域と名称の関係は、 以下の表を参照のこと。本項目では、韓国名、ティブロン及びフェイスリフトモデル、ティブロンタービュランスを、初代、同、トスカーニを2代目としている。しかし場所によっては、ティブロンが、初代、タービュランスが2代目、トスカーニが3代目と扱われることもあるので注意する、必要がある。初代ヒュンダイクーペ前期1996年4月、発表。プラットフォームは、 J2 型アバンテをベースとし、駆動方式は FF。直列4気筒 2.0LDOHC のベータエンジンを搭載。後に 1.8L を追加。販売地域によっては 1.6L も設定。5MT または 4AT を組み合わせる。マクハーソンストラットのサスペンションはポルシェとの共同開発による。 初代ヒュンダイクーペ後期発売3年目の1999年5月、フェイスリフトモデルのティブロンタービュランスが登場。本来はフェイスリフトモデルなのだが、変更箇所が顔面だけでなく、テール周りにまで至るためか2代目として扱われることがままある。エンジンのラインナップは変わらない。窓の形状、ヘッドライト形状などから、日本では一部からは、 ST200K セリカの模倣だと批判、揶揄される場合もある。ティブロンは全後機とも、日本市場へは導入されなかった。二代目ヒュンダイクーペ前期二代目ヒュンダイクーペエンジン、直列四気筒2リットル d o h c ベータエンジン、直列四気筒 1.6L を設定。駆動方式は FF、燃料はレギュラーがソリンである。5MT、6MT、 4AT を設定する。日本では2002年4月2日から、ヒュンダイクーペの名で発売開始。日本使用者は4気筒の設定がなく、V62.7 リットル DOHC26MT かスポーツモード付き 4AT が組み合わされる。本来、ボディサイズと駆動方式のみで言えば、日本車だと、インテグラやセリコあたりが、 対抗馬となる車種だが、日本使用者は2.7リットルしか設定がなかった。上、自動車としての特性も異なるため、直接のライバルとはなり得ていなかった。だがそのコストパフォーマンスからか、デビュー直後は日本でもベース車として注目する動きも一部にはあったようである。二千四年九月に最初のマイナーチェンジ。フェイスリフトのほか、HID ヘッドランプや VDC。 パワーブレーキシステムを採用。2006年には2度目のフェンスリフトが行われ、7月に甲州モーターショーで世界初公開。本国では10月に発売された。主にフロントマスクのデザインが大きく改められ、フロントグリルが ZZT230 系セリカに似たデザインに変えられた。また、テールランプの衣装も微妙に変わっている。日本市場へは、 前期型に代わって2007年3月から導入され、前述のセリカやインテグラが相次いで生産、販売中よされたこともあり、クーペ型乗用車では数少ない300万円を大きく下回る価格で販売されていたが、販売不振などで2008年6月頃に輸入販売を終了している。なお、本国やアメリカ市場では後継のジェネシスクーペがデビューしている。 ヒュンダイ CCS2003 年ゴロカルマン社の協力の元トゥスカーニをベースとしたスタディモデルの4人乗りオープンカーヒュンダイ CCS が発表された一部ではトゥスカーニ CS とも呼ばれるこの車は東京モーターショーた数々のショーで披露されたなおこの車はショーでの参考出品に留まっており市販化はされていない ハングル表記に忠実に発音すると発音は、ティビューロンとなるハングル発音は、ティビューロンとビューロンスハングル発音は、トスカニハット ABCD、ビフォー N1。現代自動車。2020年10月29日閲覧。現代自動車。2020年10月29日閲覧。ヒュンダイクーペ I1.6i16V19961997。1997 1998-1999スペックス。2020年11月1日閲覧。AB、ヒュンダイクーペ FXV6、ブリーフテスト。Web クグ、二2020年10月29日閲覧。ABC、ビフォー N1、現代自動車。2020年10月29日閲覧。カーリベス、ヒュンダイクーペ 1.6S。 2020年11月1日閲覧現代自動車公式サイトよりありがとうございます。